スノードロップの初恋。昨夜の言葉に後押しされて、クリスマス特別メニュー開発チームに参加することとなったなゆきは、本当は全然大丈夫ではないのに、つい大丈夫と強がってしまいます。でも、誰から見ても疲労が溜まっていると感じられ、無理をしていることが手に取るようにわかる姿になってしまいました。昨夜は時折びっくり発言をして、相手に不快な思いをさせてしまいますが、感情のない死神なのですから、なぜそう感じるのか意味がわかるはずもなく。しかし、なゆきに対する発言は、素直に彼女の心を温かくさせる言葉をかけているのです。感情を理解しているように思える場面もありますが、冷酷な言葉も発してしまう昨夜。彼の中に恋する気持ちというものが芽生えてきたのでしょうか。次回の第4話では、突然キスをしようと那由紀に迫る昨夜だったが、ギリギリのところで思いとどまり、那由紀はほっと胸を撫で下ろす。昨夜がなぜそんなことをしたのかわからず、ドキドキするなゆき。実は昨晩、映画のキスシーンを見た昨夜は、リクからキスは幸せの味だと聞いたため、それを確かめたかったのだ。どうしても幸せの味を知りたい昨夜は、会社でもなゆきに迫るが、全力で拒否されたことで、死神でもショックを受けてしまう。さらに、なゆきがカズマと親しげに話す姿に、なぜか胸がざわつくのだった。一方、特別メニューの予算組が行き詰まっていることを、素直にカズマに打ち明けるなゆき。申し訳なさそうにうつむくが、カズマは、相談してくれて嬉しいと笑顔を見せ、太一からもこれまでの奮闘ぶりを感謝される。しかしこのままでは商品化はもちろんプレゼンすら不可能なので、メンバーで再度アイデアを出し合う。外注先へなゆきと共に同行するカズマの様子を見て、やっかむメンバーが現れ、昨夜もなゆきがカズマのそばで笑う姿に、得体の知れない感情が湧き上がってきて、いよいよプレゼン当日となり、できる力のすべてを出し切って、自信作を伊勢や役員の前で提案し、実際に料理も試食してもらうのだった。予告動画では、私は君とキスをしたいだけだ、と言って、なゆきに迫ってきたと思ったら、今度はリクにもキスしようとしていて、君は人生最後の食事にこのメニューを選ぶのか?という爆弾発言が飛び出します。今回第3話では、いよいよクリスマス特別メニュー開発チームが動き出しました。カズマは、なゆきがメンバーに加わったことで嬉しそう。この企画を考えている時間は、これまでよりなゆきと接近することとなるからでしょうか。その頃、伊勢は次期社長にとって必要な資質がカズマにあるのかを見極めようとしていたようです。期待していた長男が事故で亡くなってしまい、今後のフォルトゥナを託すこととなるカズマには、その器があるのかを考えていました。開発チームが指導したことで、夕食を一人で食べることが増えてしまった昨夜は、幸せの味を味わうようにカレーを食べていましたが、なゆきがいないことに気がつくと、物足りなさを感じたようです。死神でも、体調を気遣ったり、彼女のことを心配したりするのでしょうか。それとも、単に彼女の姿がないことに対して、いない
という違和感だったのかもしれませんね。陸はどうしても姉、なゆきの運命を変えたくて仕方ありません。自らを死神だと言った昨夜の存在も信じられないのです。でも亀山は、あれは人間の目じゃない、と言いました。亀山から、昨夜と関わると良くないから追い出せ、と言われますが、陸としては複雑です。彼は、なゆきをどうにかして救いたいのですが、昨夜は死について淡々と語りました。死は生き物である以上必ず訪れるのだから、特別なことでもないし、恐れることでもないと伝え、なゆきが生きていることがそんなに大事か?ととんでもないことを言ってしまうのです。この発言によって、激しい怒りをぶつける陸の気持ちがわからない昨夜は、家族というものについて考えたようですが、やはり理解できなかったのでしょう。長男を亡くし、死を代わってやれずに後悔している伊勢にも、その後悔は無意味だ。誰の死も変わることなどできない、と心ない言葉を浴びせてしまうのです。やはり、彼は死神。だから死というものに対しての考え方や定義というものが、命あるものには必ず死が訪れるという単純な見解となっているのですね。人間が感じる命の尊さや家族を失う悲しさというものを理解することは不可能なのかもしれません。伊勢は、昨夜の発言を聞いて、どのように感じたのでしょう。冷酷な男だと感じたのではないでしょうか。なゆきは、予算組に苦労しているのに、大丈夫、と言ってしまいます。その発言で、チームのメンバーは、なんとかなると感じてしまい、ますます困っていることを言い出しにくくなってしまいました。望月さんなら何とかしてくれますよね。チームから期待されていることを感じると、なおさら無理をしてしまうことに。カズマはそんな彼女の姿が心配になりますが、彼の前では弱音を吐けないと感じてしまうなゆき。ところが昨夜は、君は全然大丈夫じゃない。人間は皆完璧ではない。大丈夫じゃないなら正直にそう言えばいい。と、なゆきにとっては一番刺さる言葉を投げかけてきます。この感覚は何なのでしょう。カズマには弱みを見せられないと感じてしまいますが、死神の昨夜から発せられる言葉には不思議と素直になれてしまう。死神に感情などは存在しないのかもしれません。でも彼の言葉には、なゆきの心を大きく動かす力があるのです。なゆきもそのことを感じ取っていたようですね。甘えず頑張ろうと思うのはバカなことではない。大丈夫だ。君は頑張っている。またしても、直球の言葉をかけられたなゆきは、心が軽くなったのではないでしょうか。ずっとこらえていた涙がこぼれ落ちそうになった瞬間、昨夜に導かれ、夕日の美しさに気がつくのです。何気ない日常の景色の変化すらも気がつけなくなっていた彼女は、昨夜に対して特別な感情を抱き始めたような気がします。これまで弟陸のためだけに生きてきた彼女。きっと恋する気持ちにも蓋をしていたのでしょう。昨夜のストレートな表現や彼女の心をわしづかみにする言葉によって、少しずつ気持ちが揺れてときめく思いを抱き始めてきたのかもしれません。そして昨夜も死神ですが、
感じたことのない感覚を味わうことになりそうです。では、また次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。